皆さんこんにちは、こんばんは。こんばんは、しずみさこです。中澄です。さて、ちょっと私たち台湾編放送をずっとしてたじゃないですか。してました。むっちゃ台湾の人からコメントとか、あと登録者数がむちゃくちゃ伸びて、ありがとうございます。今放送されているところにももっと美味しい胡椒餅の店があるよとか、そうやっぱ現地の人とか台湾にお住まいの方々のおすすめみたいなのも巡ってみたいですよね。そう、たくさんこうね、皆さんが見てくださったことによって、一応 YouTube の収益っていうのもね、ちょっと上がったんですよ。まあ、ちょっとね。そう、もう一回ちょっと2人で台湾に行きたいなと。そしたら、私も行きたいと。ほう、自腹で行くからついて行かせろと。なるほどなるほど、はい、自腹で、はい、あ、そうですか。いや、もうそれやったら全然いいよと。断る理由がないね、うん、ないないない、まさかの、この方がとうとう旅行編に登場しちゃいます。登場しますか。はい、はい、どうぞ。どうも皆さん、一般人の花澤さんです。花澤に続いて2回目登場です。よろしくお願いいたします。来ましたよ。いや、そうなんですよ。あのね、一気にアダルティ。え、この間さ、4人でクラウドファンディング あの台湾企画、めちゃくちゃ楽しそうですよね。もう皆さんも思ったと思うんですけど、これはね、絶対に私も行かなければいけないと、なるほど思ったんで、今回は自腹で参加させてください。よろしくお願いいたします。ハマーさん、結構その外国行ってるイメージ、旅慣れはしてるかもしれないです。そう、ほらさ、頼りになるやんって私は素直に思っちゃったわけよ。思うよね。思う。いや、実はこの過去何回かの旅行は私が予約をしてるんですよ。あ、そうなんですか。はい、結構ね、あの、悩むの。海外旅行 その予約方法ってたくさんパターンがあって、で、いろんなサイトがあって、そこで予約をすることもあれば、例えば航空会社のところからチケット取って、ホテル別で取るみたいな、なんかパターンがいろいろあるんですよ。で、実際どれが本当にお得なのかっていうのは結構私は分かりづらくて、今回はここで3人分の旅行を予約しちゃおうかなと。わかりました。じゃあいろいろ調べてやっていきましょう。やっていきましょう。海外旅行格安で検索して出てきたサイト、最初出てるのはエアトリ。でもこのエアトリの中でも予約方法いくつかあって、これは、出発地ですね、ここですね、出発地で目的地入れて、でこの日付入れて、これ入れてっていう風にやって、これはあのカスタマイズするタイプのものなんですよ。でこれ以外じゃ何があるかっていうと、ここにこうエアトリプラスのこの期間限定セールみたいな、例えば台北ヘアとかで、あ、本当や、これが全く別のものなんですよ。この中で選ぶと結構安かったりして、なんかこの間4人で旅費が、4泊5日で、22万、安っ。そう、これめちゃくちゃ安いですよ。めちゃくちゃ安い、ホテル代と、飛行機代込み、ああすごいね。そう、これ相当安いんですよ。で HIS もやっぱ同じような、あのこの何ていうか台北3日間みたいな、こういうパターンを選ぶやつとか、あとはエクスペディア、この最近 CM よくやってますね、エクスペディアね。そうそう、これもやっぱり同じようにこうパックになってるものと組み合わせるものとかがあったりとか、あとはそれらを全部総合して検索できるトラベルコ、はい、しかも結構キンキンやね。22で25週ですね、はい、これですね。大丈夫か。48泊だね。どうした、合ってる。なんでなんで大丈夫だと思うけど、大丈夫、一回、じゃあちょっとこれで検索します。大丈夫です、48泊じゃないです。よかった。このエアトリの特徴なんですけど、この海外旅行券とこのホテルと、これで切り替えられて、このホテルを自分で選べるんですよ。じゃあまず飛行券から確認していきます。一番安くてもで58,000円、そうか、成田出発が ねやっぱり金曜日出発とかちょっと高いかもしれないね、これは。だったらあのホテルを変えた方がまだいいな。やってみると、ほらこれとかシーザンメトロ台北とか、こういうのを選べたりとかすると、ここで4万円確かに変わったりとかするから。ちなみに、このホテルランクって星ついてるじゃないですか。ついてる、まあ普通に泊まれるぐらいのレベル感っていうと、星いくつになるんでしょう。我々がこの間その泊まったホテル、普通だった。あ、本当、全然良かった、うん、あ、そうなんだ、普通だった。なんかじゃあ最高級かって言われたら別に最高級じゃないけど、じゃあ問題あるかって言ったら問題全くないって感じ、バスタブはなかった。そうそう、そんな問題、たちのシャワールームだったし、何か困ったかって言ったら特に困っていない。本当、全然困らなかったよ、まあ、これは結構や、まあ、リーズナブルね、かなりね、6万前後か、ですかね。これが、まあ、エアトリで
チェックした時の、はい、条件ですかね、うん、はい、スマシガオで HIS のサイトを開きましたね、うん、これとか安いんじゃない、ほら22出発でしょ、これ安いね、378ですよ、安くないの、これ出発が朝方だね、あでもいいじゃん朝方で、うん、あこれもうかなり滞在時間長い、あんなことないか、いや4日間と言いつつこれ3日間だよ、ほんとだ、バテは3日間で やりよったな、でもねこれもこういう予約で、うん、これで期間をね絞って1個ずつちまちま見るの結構楽しいです、大変結構楽しいな、価格比較好きだからさ、あの1個の商品買いたいと思った時に Amazon で見て楽天で見て本家サイトで見てっていう作業するのすげえ好きなんだよ、なんかちなみにハマーさんがいつもどうやって撮ってるかも気になるんよね、確かに、あ、うん、私はね結構もうバラバラで自分であのカスタムしたいから、うん、航空券まず押さえて、うん、あとはあの自分がやりたいことに合わせて、うん、今日はここに泊まる、次の日はここに泊まるっていうのを変えたいのね、うん、あーなるほどね、だから全部自分でやっちゃう、やっちゃうバラバラやっちゃう、うんうん、まあなんかさ、うん、ちょっと郊外にある、うん、あの観光地に行くとかっていうとさ、うん、バスチャーターして行ってもらう方がさ楽ちん、うん、自分で手配するよりもさ、ね、そういうののあのチャットしてもらう代わりにちょっとお土産屋さんに15分寄らなきゃいけないとかっていうのは、まあそうね、初めてねその土地に行く人だったら、そうね、そこ1回目はそれ使うっていうのは悪くないかもしれないですけど、どうしたどうしたの、ゼロ件あーなるほどね、結構縛れば縛るほどその、まあ、出てこないことが多いから、そうだね、ワパスクでした、めちゃくちゃ広げれば謎の女子旅っていうこと発信、あ、それいらないです、ごめんなさい消してもらって、はい、じゃちょっと女子旅消してください、女子旅が、女子旅消してください、女子旅が全ての縛りになってる可能性がある、あるね、やばい、そ女子旅じゃねえか、何入れたんだよ、いらねえだろ女子旅何女子やること女を出してこようとしてるの、何優しくされようとしてるの、安いので言うとこれとかだね、これだとさっきの方が良さそうだね、そうだね、フリーでいいんだけどね、フリーでいいんだよね、うん、なるほど、まあ、こんな感じらしいです、じゃああの鳥箱っていうこのこれはなんか総合で見てくれるらしいの、そうだよね、どうやらこの HIS とか JIS とか、ね、そうそう、あ、トラベル、これはいろいろ総合してくれるらしいから、うん、ちょっとこれ一回検索してみますか、そうですね、やってみましょう、うん、これはあのチケットを選べるのよ、ここから、うんうんうん、で組み合わせられるものがあると組み合わせられて、うん、例えばこのエバー航空選ぶじゃん、うん、そしたらこれ今残ってるのこれ組み合わせられるの、うん、これ携帯でしょ、この中で、選ぶとそれによって金額が変わってまた出てくると、へー、これを繰り返すわけです、ほらこういう風に、このエアトリで取るとこの金額でみたいな、はいはいはい、この内容でみたいなのが出てくる、松山空港着で一番良さそうな JAL だけどこれ多分高いですね、うん、JAL and JAL で松山空港、はい、ちなみにこれだとなんと45万ドルです、えこれホテル人気順所、はい、安い順位、安い順位見る、これね多分ねそれでもまあまあするよ、うん、まあこれだよね、でホステルでも1人10万円ぐらいは、これだと、あ、うん、格段に安くなったね、安くね、なんだこれ、えピーチさん様様やな、いや、 やっぱこれが一番安いんだな結局、いやピーチですわピーチですわ逆に我々予約した時ってやっぱ時期が良かったのかな、月曜出発だったんだよね、本当、いやでもそれだけでやっぱり全然違いますよ、それは違うんかもしれない、絶対違います、うん、ピーチはね荷物を預けるの有用なんだよね、そうだよね、いくらぐらいだったっけ、2000円ぐらいするよね、2000円、私が予約してた3500円でしたかな、うん、まあ今分かったことはとにかくピーチは安いってことよ、なるほどね、うん、ピーチの日程だと、うんうん、行きは羽田発のどこに着、うん、桃園ですね、桃園か、読み方はちょっと読めないですが、桃園着の桃園発の羽田か、あそうだね、そっか、うん、桃園から市内ってどれぐらいかかります、快速があってそれだと40分とかかな、はい、あ、うん、まあまあかかるんだよね、まあまあかかる、でもそれで価格で言うとさっき言った3万3000から5000円ぐらいのが6万ぐらいになるから、まあ倍ぐらい違うわけです、うん、これをどう取るか、うん、どう考えるかね、うん、あれ前さたまたまだったのかな、うん、たまたまですね、あそうなんだ、うん、この社員旅行行った時にさ、うんうん、あの MTR 乗り放題じゃなくてなんかあったって言ったじゃん、あそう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 、なんかキャンペーンやってて桃園空港からその台北駅までのその快速の券の無料往復券とその48時間その MTR っていう地下鉄全部乗り放題のチケットがついたものをプレゼントします、うん、え誰にもらいます、
台湾国にいただきました。国にもらったの最高じゃん。ありがとうございます。またやっていただきます。桃園発にしちゃうと、うん、美佐子が空港に忘れ物をした時に、うん、取りに帰れないというリスクがございます。それはある。それはある。それはあるとしか言いようがない。どうですか。どうですか美佐子さん。先輩が今忘れ物しませんって言ってくれたら、そうそうそう、桃園で許してくれる。そう。ロッコイルカに荷物預けたままだったわーみたいな。ベンチの下に置いたままだったわー。財布置いてきたわーみたいな。それ。身に覚えない。身に覚えない。身に覚えしかないでしょ。あるある。どっかで。パスポート置いてきた。そうよー。そう。っていうのが対応できない可能性があるけど、そういかがですかって話を浜田さんはしている。大丈夫。大丈夫？うん。うん、懸念。いやだからこれが松山じゃないほら松山ほらえ超いいじゃん。ちょっと見てみようか。全フリーです。ホテル指定なしはどういうこと。ホテル指定なしは、向こうで決めてくれるんだよね、うん、でもあのなんかね星いくつ以上みたいなのが確か確定されてるはずなんだよね。あそうなの。楽園お飯店これじゃんさっき言った西門町に近いホテル。あでもこれかこのホテルか。うん、うん、いいじゃんこれじゃん。いいんじゃん。一応検索する。うん見てみよう。場所的にはそうだね、西門町だね。西門町よりちょっと上のところだね。サイトがパラダイスホテル。正面のところ、これ見てよこれ。先輩こういうの大好物でしょ。いやなんで。わかんないけど。なんでなんで。こういう銅像見たら突っ込まずに得られない。なんかそういうのね、こう見ちゃう。見ちゃうでしょ。これだね。これなんで。これが今第一候補ね。はい。はい、第一候補出ました。はい。逆に言うと、今この金額出たじゃん。これを基準に一回その最初のとこに戻って、うん、その組み合わせとかで組むっていうのはありかもしれない、うんうん、今これ一番良さそうだ、うん、我々が、検索した捜索した結果、はい、松山空港、はい、利用、はい、が発着、はい、さらに3泊でき、最終日も夕方ぐらいまでこれです。こちらにしましょう。はい、はい、あ、まあ、つまりトラベル工がすごく優秀だと思った。そうだね。そうで今から予約をする方に気をつけていただきたいのはこれよくあるのが、あ安いなこの3泊のやつとかって思ったら、うん、2日間しか宿泊なくてみたいな。実際はそんなに滞在できなかったので見たことがあるのでスケジュールがちゃんとこう書かれてるものがあるのでこれをよく、あとホテルはいちいち検索してみて。飛行機を選ぶと荷物の持ち込みができないタイプのものがあるので、うん、それの処置とかをよく見ると、いうところが大事ですね、うん、はい、初めて行くところだと、うん、空港がいろいろ選べる場合は、うん、どこに出るのが一番便利かっていうの、うん、滞在時間向こうで短い場合はできるだけ近いところで人工着するべきとかっていうのをチェックポイントかなと思います。はい、ということで全部決めることができました。もうあとは楽しむ心を持っていきたいなと思います、はい、なんで我々の台湾の続編もねぜひ楽しみにしていてください。はい、ということでありがとうございました。バイバーイ。行きたいわ。わん大丈夫か。何でしたの。おっ、おはようございます。おはようございます。まず一緒に同行する予定のハマさんが来ません。来ません。来ません。これハマさん。伊達さんおはよう。おはようハマさん。ごめんね。